はい、ではカットの方はちょっと終わらせちゃったんですが、激落ちくんっていうメラミンスポンジを使います。まず今から液体を塗るので、このような爪楊枝をのように刺して、でこのように立てられるね、あのスポンジがあると楽にできます。液体を作ります。で私がいつも使っているこちらの紙粘土のホイップクリーム白を今回も使います。液体のりを入れます。うわ、入れすぎたやばい、ちょっと入れすぎました。でまずは中の色をつけないでこのまま塗っていきます。ではこのように全体に塗れたら、このように刺して乾かします。でね、また色塗るので結構まだらでも大丈夫です。はい、ではこんな感じでベースの色が乾きました。でこの時点でもね、あんまり触らない方がいいです。触るとひび割れしてしまうかもしれないので気をつけてください。そしたら今度はこちらのね、焼き色をつけていきたいと思います。で焼き色なんですけど、アクリル絵の具でつけていきます。ではまずはね、黄色を水でただ薄めただけの色をね塗っていきます。で塗るときは筆とかじゃなくて、こういうスポンジのかけらが塗りやすいかなと思います。でここまで一応できたら、今度はねこのようなちょっとね焦げ色をつけたいので、このベースに塗った黄色にちょっとだけ茶色を混ぜたものを、結構茶色いんですけど、これをまた水で薄めて、ちょっとトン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 としていきます。こんな感じですね。で、ちょっとね、つけすぎちゃったなって思ったら、ティッシュとかで拭いたりとかして、ちょっと調整してみてください。はい、ではこんな感じでつけ終わったので、すごい見づらい。で、ちょっとね、グラデーションっぽくなったと思うので、こちらを一度よく乾かします。乾いたら全体にこちらのガラス絵の具の白を塗ります。乾いたら最後に楊枝を取ったら完成です。